虫の鳴き声聞こえますかね。コロコロコロといろんな虫の鳴き声が聞こえてきます。これは畑の土手のあたりからね秋ですね。空は非常にいい天気。今日は快晴です。こんな感じでね、今日は非常にいい天気。トンボとかね、虫がたくさん飛んでて、ちょっとポカポカとしててね、